に夢中虜になっちゃってる僕の宇宙どうしようもないから泣く泣く二人で知らない星にでも逃げましょうどう頑張っても僕は普通この生涯全部ビビリバビブどうしようもないこと悪悪十分に今世紀最後のプロポーズをしよう嫌われちゃったら